Guys! What do you guys... レナ、結婚おめでとう。そして、本当にありがとう。ちょっと待って、午後には実家帰んなきゃいけないんだから。店はもうか。手伝ってやめろよ。こんな時にさ、一番役に立つから。Totoo. Ulitin mo nga. Tatae.